こんにちは。今回はこちらダイヤモンドワッフルステッチをコースターサイズに編んでみました。綺麗なダイヤ柄のワッフル模様です。ここの重なった部分が引き上げ編みではないので、すっきりした感じに仕上がります。前回編んだスマホポーチを今回は平面に編んでみました。よかったら編んでみてください。では今回はこちらリュージュコットンで編んでいきます。元広さんで綿 100%、 かぎ針は4号から5号になっています。カラーナンバーは104番と109番です。こちらを4号で編みました。今回のポイントは、袋物で編む場合はずっと表を見ながら編むので割とわかりやすいんですけども、今回は往復編みですね。裏側を編むときは拾う順番を考えながら編む感じなんですけども、3、1、2とか2、3、1の2パターンの拾い方なので、動画の上の方にも数字を出していますので、それを見ながらでもいいですし、紙に書いてそれを見ながらでもいいので、慣れるまではその数字を見ながら編むとスムーズにいくと思います。では今回の作り目の鎖編みは1模様6目なので、6の倍数プラス2になります。今回は模様が1、2、3、4、5、5模様かける6、そして両端に1、2、2目プラスして32目で編んでいこうと思います。では今回は糸が少し細めなので、太めのこちらの糸で説明していきますね。では最初の作り目を作って、ここからほんの少し大きめに鎖編みを編んでいきます。1、2、3。では32目編んできました。そしたら一番最後の32目目のところにマーカーをつけておきます。では1段目ですね。前回のスマホポーチと同じように、この編み方とこの編み方、この2つが一模様で、これを繰り返し編んでいきます。この一番前に出ている斜めのライン、ここがこの斜めのラインになっています。なので、その他の長編みは、この斜めの長編みの後ろ側で編んで、で、この斜めのラインを出すように編んでいきます。拾う順番は、2、3、1、3、1、2の繰り返しです。で、立ち上がりは鎖を1、2、2目、そして最後は長編みを1つという感じで編んでいきます。では1段目ですね。まずこのマーカーのところに立ち上がりの鎖編みを2つ編んでいきます。1、2。そしたらこの2目目のところにマーカーをつけておきます。ではこの鎖32目の最後のマーカーのところ、この鎖の次、ここから模様編みを編んでいきます。まずこの3目ですね。ここから編んでいきます。そしたら針に糸をかけて、この1、2、3目ですね。ここの真ん中、2つ目のところから編んでいきます。真ん中のところに針を入れて、長編み。針に糸をかけて、次の鎖を拾って、
長編み。そしたら針に糸をかけて、飛ばした一つ目ですね。マーカーの次のところ。ここを向こうから拾って、そして斜めの長編みですね。こんな感じですね。そしたら今度はここに糸が入っているので、次から数えて3目。今度は次の模様を編んでいきます。針に糸をかけたら、次から数えて1、2、2つ飛ばした3つ目。ここに針を入れて、斜めの長編み。これがひし形のラインですね。そしたらこの向こう側で長編みを2目編んでいきます。かけて、向こう側ですね。向こう側から1、2、ここを拾って編んでいきます。まず飛ばした初めの方の鎖を拾って、向こう側で長編み。針に糸をかけたら、飛ばした次のところに針を入れて、長編み。これが一模様ですね。斜めのラインですね。そしたらまた次の3目。ここでまた同じように編んでいきます。針に糸をかけたら、ここに入ってるので、次を飛ばした次。ここですね。1、2、3と編んでいきます。まず2つ目ですね。ここに1、次のところに2かけて、この飛ばした一番初めですね。ここに向こうから針を入れて、そして斜めの長編み。そしたら次は、ここの3目ですね。ここで編んでいきます。かけて、ここに入ってるので、次から数えて、1、2、2つ飛ばした3つ目。ここに針を入れて、斜めの長編み。針に糸をかけたら、飛ばした1、2、ここを順番に拾って、向こう側で編んでいきます。一つ目を拾って、向こう側で長編み。かけて、次を拾って、向こう側で長編み。こんな感じですね。この斜めのラインをこちら側に持ってきて、その他の長編みは向こう側で編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んでください。では端の方まで編んできました。1、2、3、4、5。5模様編んでいます。では最後、鎖が1つ残っています。ここに長編みを1つ編んでいきます。かけて、最後の鎖に針を入れて、長編み。では2段目ですね。右スタートで書いてみました。往復編みなので、向こう側が表ですね。ひし形の斜めのラインが向こう側の表の方にあって、それ以外の長編みがこちらの裏側にあります。拾う順番は3、1、2、2、3、1。これを繰り返し編んでいきます。こんな感じで2段目は斜めのラインがこちらの表側に来て、ここが2段目ですね。裏はそれ以外の長編みはこのようにこちら側に来ています。では2段目ですね。まず鎖2目で立ち上がります。1、2。そしたらここの2目目のところにマーカーをつけておきます。
裏にしたら、次からの2、3、4、ここですね。この3目で、まず模様を編んでいきます。針に糸をかけたら、次からの1、2、3、3つ目に針を入れて、斜めの長編み。そしたら飛ばした1、2、ここに順番に拾って、こちらの方で長編みを編んでいきます。まず1つ目ですね。頭を向こうから拾って、そして裏の方で、こちら側で長編み。飛ばした2つ目の頭を向こうから拾って、裏の方で長編み。こちらの表の方に斜めのラインですね。そしたら次の3目。ここでまた次の模様を編んでいきます。ここは2、3、1の順番で編んでいきます。1、2、2つ目ですね。ここから長編み。3つ目に長編み。針に糸をかけたら飛ばした3つ目ですね。ここをこのように拾って、表の方で長編み。表の方にラインが出てますね。こんな感じで編んでいきます。次はこの3目ですね。ここは1、2、3。ここの3目から3、1、2と拾っていきます。3つ目に針を入れて、斜めの長編み。そして飛ばした1、2。ここを順番に拾って、こちらの方で長編みを編んでいきます。頭を向こうから拾って、裏の方で長編み。飛ばした2つ目を向こうから拾って、向こうの方が拾いやすいですね。こちらだとちょっと拾いにくいので、向こうから拾って、そして裏の方で長編み。次はこの3目ですね。ここは2、3、1と拾っていきます。1、2、2つ目から次3つ目ですね。拾って2つ編みます。針に糸をかけたら向こうですね。表の方から飛ばした一番初めの長編みの頭をこちらから拾って、そして表の方で長編み。こんな感じですね。この編み方で端の方まで編んでいきます。3、1、2ですね。3、1、2。次は2、3、1ですね。2、3、1は向こうですね。表の方で斜めの長編み。こんな感じで編んでいきます。では端の方まで編んでいきました。そしたら下の段で編んだ鎖2目の立ち上がりの2つ目。ここのマーカーのところに長編みを1つ編んでいきます。針に糸をかけて、2つ目の鎖に針を入れて、長編み。では3段目ですね。2段で1模様なので、次の3段目は1段目と同じように編んでいきます。こちら側が表なので、この斜めのライン、これがこちらの手前に出るように編んでいきます。
拾う順番は2、3、1、3、1、2で、これを繰り返し編んでいきます。では3段目ですね。鎖2目で立ち上がったら、2つ目にマーカーをつけておきます。裏にしたら、次の2つ目からですね。1、2、3。この3目で編んでいきます。ここは2、3、1の順番ですね。かけたら、1、2。2つ目の長編みの頭を拾って、長編み。3つ目の頭に針を入れて、長編み。針に糸をかけたら、飛ばした一番初めの長編みの頭を向こうから拾って、そして斜めの長編み。次はこの3目ですね。ここに3、1、2と編んでいきます。かけて、1、2、3。3つ目のこの斜めの長編みの頭。ここを拾って、斜めの長編み。そしたら飛ばした1、2。ここを向こうから拾って、向こう側で編んでいきます。拾うのはこちらですね。手前から頭を拾って、向こう側で長編みを編んでいきます。飛ばした2つ目も頭を拾って、向こう側で長編み。こんな感じですね。これで斜めのひし形のラインですね。できましたね。そしたらまた次の3つ。ここで2、3、1と拾っていきます。2つ目に長編み。3つ目も長編み。飛ばした1つ目のところに向こうから頭を拾って斜めの長編み。次はこの3目ですね。ここを3、1、2と拾っていきます。この3つ目、斜めの長編みの頭。ここに針を入れて、斜めの長編み。かけて、飛ばした1、2。ここを向こう側で編んでいきます。頭を拾って、向こう側で長編み。飛ばした2つ目。ここを拾って、向こう側で長編み。こんな感じですね。これで往復でしばらく編んでいきます。ではこちらの方でも少し編んでいきます。鎖2つで立ち上がったら、2つ目にマーカーですね。裏にして、2、3、1、3、1、2、2、3、1、3、1、2。偶数段は3、1、2、
2、3、1、3、1、2、2、3、1。こんな感じですね。では13段編んできました。ここから1周縁編みをしていきます。ではここから縁を編んでいきます。鎖編み、引き抜き編みの順番で編んでいきます。で、ここのスペースに引き抜き編みを編んでいきます。では縁編みですね。鎖を1つ、そして足元のスペースに針を入れて引き抜き、ここの鎖のところにマーカーをつけておきます。引き抜いたら鎖、次のスペースに針を入れて引き抜き、鎖、次のスペースに引き抜き、鎖、また次ですね。少しゆったりめに編んでいきます。ここが最後の角ですね。ここに引き抜き。で、角のところは鎖を2つ編みます。1、2、そして回転させて、同じ角のスペースに針を入れて引き抜きます。そしたら次は、ここのスペース、そしてここ、ここ、ここ、という感じで、また同じように編んでいきます。角の引き抜きを編んだら、鎖、ここですね。ここに引き抜き、鎖、このひし形のてっぺんのところですね。ここに引き抜き、鎖、次はここのスペースに引き抜き、鎖、てっぺんのところに引き抜き、鎖、こんな感じでまた端の方まで編んでいきます。ここが最後ですね。ここに引き抜き、で、角なので鎖を2目編んでいきます。1、2、向きを変えて同じスペースに引き抜きます。そしたらこちらと同じように、ここもこのひし形のラインの両サイドですね。1、2、3、4という感じでまた編んでいきます。角で引き抜いたら鎖、スペースに引き抜き、鎖、次のスペースに引き抜き、鎖、こんな感じでまた端の方まで編んでいきます。
ここが最後ですね。ここに引き抜き、角に鎖を2つ、向きを変えて同じところに引き抜き、そしたら最後はこのひし形のてっぺんのところ、次、てっぺんのところ、次という感じでまた編んでいきます。角で引き抜いたら鎖、てっぺんのところに引き抜き、鎖、スペースに引き抜き、鎖、てっぺんのところに引き抜き、鎖、こんな感じですね。では最後、ここのスペースですね。ここに引き抜き、そして鎖を一つ編んだら、ここのマーカーのところ、ここに針を入れて引き抜きます。そして糸をカットして引き抜きます。では完成です。綺麗なダイヤ柄のワッフルステッチですね。少し難しかったかもしれないんですけども、拾う順番と斜めのラインを表に出すことに気をつければ、なんとか編んでいただけるんじゃないかなと思います。実際、斜めのラインが裏に行ってしまってほどくことが何度もありました。でもとても綺麗な柄なので編んでいただけると嬉しいです。ぜひ編んでみてください。今回もご視聴ありがとうございました。